おはようございます。12月1日の朝なので朝から録音しております。今日は私のポッドキャストを含めた発信の意義とかそういうのについて言語化したいなと思ってます。この間、私がこうやって定期的にポッドキャスト上げてるっていうことについて、家族がすごいって言ってくれて、やっぱり何かを発信する、自分の頭の中をアウトプットするとか言語化するってすごく大事で、すごく鍛えられる。だからこれは私にもメリットがあるんだよね。だから聞いてくださってる方は本当に嬉しいなと思うんだけど、それはポッドキャストじゃなくても日記とか、あとは AI に向かって話しかけるとか、そういうのでもいいんだけど、みんなインプットはたくさんするけど、あんまりアウトプットはね、なかなかできないって、私もそうだから、そんなしょっちゅう人と会ってさ、アウトプットすることもないし、たまにそれするとやっぱり自分の思考とかやりたいこととかやってきたことっていうのが整理できるからいいんだけど、それはしょっちゅうできないので、こうやって毎日ではないけど3日に1回ぐらいかな、こういう発信をしていく、自分の考えてることをまとめて発信していくっていうのはすごく大事だなと思いましたし、それを分かってたから始めたんだけど、そうやって褒めてもらえたので嬉しいなと思います。やっぱりこうやってペラペラアウトプットすることって普通はできないよって言われて、私もこれはあんまりね、間を空けないように喋るとか結構意識はしているんだけど、それでも詰まっちゃうこととかはあるけど、あんまり言い直すこととか、あんまりないかなとは思ってます。やっぱりずっと発信はしてきたっていうのと、ポッドキャストは本当に2ヶ月前に初めて始めたことなんだけど、ライブ配信とかね、そういうところで毎日毎日アウトプットしてたからかなとは思います。なんかやっぱりいろんなやってきたことって無駄じゃないんだなと思ったけど。で、私のこういう発信の意義とか意味とか意図について話したいと思うんだけど、ちなみに意義、意味、意図の違いって言語化できますか？私はこれ JLPT N2、N1 の語彙なので、わかるんだけど、多分私も JLPT の発信をしてなかったら、あんまり言語化できないかもしれない。ふわっとね、なんとなく何かが違うのはわかるんだけど、意味、意図、意義の違いって何だろうって、レッスンしててもこれって聞かれるからよく話すことがあるんだけど、意味っていうのは、一番簡単でよく使うよね。意味はもう JLPT の N4 とかの語彙だと思うんだけど、その物事の意味です。もう意味は意味ってね。はい。そういう感じで、もうこの言葉の意味とか、このフレーズの意味とかね、使うんだけど、で、意義っていうのも、意味とちょっと似てるんだけど、意義は N2 だよな。意義はね、その物事の価値だね。だからよく存在意義とか言うけど、存在意味とは言わないよね。その存在してる意義、それが存在してる価値っていうことだよね。よく、今回のイベントはすごく意義あるものでしたねとか言うけど、それは価値があったっていうことですね。で、意図は N1 の語彙だけど、よく出てくるけど、目的だよね。それをやる意図っていうことで、意味はみんな分かってるとは思うんだけど、日本人の方はね。それでもね、なかなか日本人の方でも難しいと思う。これは何が違うのかっていうのをね、表すのは。はい。ちょっと話はそれたというか、私のポッドキャストっぽい、さっき話題でしたけども、だから私の発信の意義、意味、意図っていうのをそれぞれもう一回
振り返りたいなと思うんだけど、私ポッドキャスト発信してるからさ、同じような動画が関連で出てくるんですよね。私 YouTube を開くと。それで私がもう一個のメインチャンネルでたまにやってるようなことを、やっぱり日本語ポッドキャストのチャンネルってやってて、わかりやすくゆっくり話して、おそらく台本があるものを話して、で画面に大きく、字幕とあと振り仮名を振って、日本語を勉強してる人向けで、内容も一般的というか、自分のこと話してる人もいるけどね、自己紹介とか、自分の仕事について、自分のやってることとか、あとはね、日本の何々の文化、日本のおすすめの観光スポットみたいなね、そういうのを話してる方がいて、で、私そういうのを見て、すごく再生数が多いから、やっぱり私も日本語学習者向けに発信してるから、そっちをやった方がいいのは分かってるんだよね。でも私の意図は何だろうと思った時に、じゃあそれを真似してやるなら私がやる必要はないわけで、それは私の意図じゃないんだよね。私がポッドキャストをやってる意図ではない。なんでやってるかっていうと、さっき言った通り、まず自分のためでもある。自分のアウトプットでもある。でもそれを好んで聞いてくださる方がいたら、私はちゃんと正しい日本語を話しているっていう自信があるから、で日本語学習者の、特に上級向けですよね。私はもうポッドキャストに関してはナチュラルなスピードで話しちゃってるから、正直ビギナーの方とか難しいと思うし、一応 YouTube には、自動翻訳で多言語出るようになってるんだけど、おそらくあれで見てる人ほとんどいないと思うんですよね。ただ、英語でコメントいただく時もあるから、やっぱり日本語でね、聞いた上で英語で書いてるのか、英語で見てるのかはわからないんだけど、でもやっぱり割合的には、海外の方見てくれてますね。で、その中で、意図はやっぱり私は上級者向け、日本語上級者向けだからナチュラルなスピードで聞いてほしいっていうのと、あとは私は結構日本の働き方とか、あとは本当夢叶えてほしい、目標を叶えてほしいっていう思いがすごくあるから、そこに何か役に立つことを発信したいなと思ってて、で、それならでも私2、30分話しちゃってるけど、そんなに長く話す必要ないんじゃないって。私これ台本なしに好きなこと喋っちゃってるからね。でも、ポッドキャストって平均的な時間って30から40分らしいのね。ラジオみたいな形で。だからやっぱりこれは、ポッドキャストの意義として、それぐらい私は喋りたいな。あと、普通に気づいたらそれぐらい喋ってるっていうのがあるんだよね。だから私の意義はそんな感じで、私の、思考、考えてることを結構、ナチュラルなスピードで話しちゃってるし、難しい語彙も普通に使っているんだけど、それで勉強になるって言ってくれる方がいたら嬉しいし、あとは私はポッドキャストの使い方を、私自身もよく聞くけど、じっくり聞くんじゃなくて、私は作業しながら流しておくのが好きで、全然聞いてないんだけど、たまにね、頭に入ってくる時あるんだけど、そういう感覚とか、寝る前とかに聞いてもらったらいいのかなと思って。だから私も何度もブレそうになるんだよね。YouTube もそうだし、インスタもそう。他の方の動画とかが出てきて、すごく再生数も回っていて、コメントが多いと、私もこういう動画撮った方がいいかなって、こういうテーマで、やっぱ分かりやすく振り仮名つけて、ゆっくり話して台本作ってやった方がいいかなって思うんだけど、それは私インスタとかメインチャンネルでやってるし、このポッドキャストでもそれをやる必要はなくって、ただ情報発信してるからには、もう自分がやりたいことを 100% やるっていうのも私は間違ってるとは思うから、もう自分もそうだし、その皆さんね、
私が届けたいと思ってる人たちがいいなと思ってもらえるようにはやりたいなと思うから、コメントいただいたりとか、他の人の配信を見て参考にはさせていただいてるかな。でも結構私の好みが入ってると思います。この BGM の感じ含めてね。やっぱりこういう落ち着いた BGM があるのが好きで、結構他の日本語学習者向けポッドキャストって BGM 入れてないですね。やっぱりそれは勉強目的にしてるからで、私もメインチャンネルの方は BGM は最初と最後にしか入れてないんだけど、こっちもね、最初 BGM の音量すごく下げてたんですよ。でも私が好きなのは BGM が結構聞こえるぐらいのポッドキャストが好きでも音量大きすぎると嫌だから、そこのいい塩梅をね、アップロードしながら考えてて、今が私は一番好きかなっていう感じですね。私の、こう発信の意図としては、もういろんなところで言ってるけど、私は上級者向け、日本で働いてる人、働きたいと思ってる人、で日本で豊かな生活がしたい、夢を叶えたいとか、そう思ってる人のサポートがしたいし、サポート以上にその夢を叶えてあげたいなって思ってるから、そうなるといつまでもゆっくり話したペースのポッドキャストを聞いてるだけじゃいけないよね。本当に日本で結果を出す営業マンとしてとか、エンジニアとして、フリーランスとしてとか、私結構こういう目線の、こういう思考の人だから、ゆっくり生きていくとか、それでもいいんだけど、やっぱり豊かになるのに必要なのってお金と、あと心の豊かさだよね。お金だけあってもね、ダメってことは私も身をもって感じてます。お金がいくらあっても幸せにはなれないなって思う。けど、豊かさとか余裕のためにある程度のお金は必要だなって思うかな。莫大なお金は正直いらないと思います。でも選択肢が広がるしね、何か我慢をするっていうことをしなくてよくなるから、これは外国人、日本人関わらずだけど、そう思ってる方の具体的なターゲットが私はいて、私はこの人に届けてるって思いながら常に発信をしてます。そういうのをね、ターゲットとかペルソナって言うけど、そうだから、家族が私に、ポッドキャストをすごいねって言ってくれてて、自分もそういうもっと話が上手くなりたい、言語化能力を上げたいなって言ってたから、じゃあ別に誰が聞かなくてもいいからポッドキャストやればって、こんなの無料でできるし、でライブ配信はやっぱり顔を出さなきゃいけないからね。あとコメントがリアルタイムで来るっていう、それが来なかったらなんか寂しいっていうのがあるから、ポッドキャスト、私別に本気であの時進めてたわけじゃないけど、そう思ってるならやればって、多分最初はうまくできないと思う。自分の言語化能力のなさにうわーってなるかもしれないけど、少しずつ成長していくと思うよって言って、だからいいなって、できるならやりたいなって言ってて、それででも続けていくコツ、結局やりたいなって思って SNS 始めるんだけど、なんで続かないかっていうと、届けたい人、ターゲットが明確にいないんだよね。最初自分が発信したいこと、一応ターゲットはみんな作るんだけど、それで発信をしていくんだけど、だいたい2個とか3個で終わっちゃう。発信のコンテンツがね、2つ3つ頑張って、10個、あと1ヶ月続けていくけど、誰に届けたいかっていうのがないと、本当続かないと思う。こういう発信っていうのは。私は本当に明確にありますね。だからそういう人が聞いてくれて、そういう人の助けができたらいいなと思って、一つ実績を上げると、まさに私のターゲットの方が、私の SNS を見てくれて、
で相談してくれてレッスンを1回して、それで自分の夢を叶えたんだよね。日本で働くっていうことなんだけど、もともとその方はめちゃくちゃ頭のいい方で、日本語も英語も中国語もできるし、経歴もすごかった。それでお給料が下がっても日本に行きたいと言ってくださったから、でちょっとだけサポートさせてもらって、で今ね、楽しく働いてるとは思うんだけど、だからそういうね、ちゃんとそういう人に届いて、で私のコンテンツを聞くだけでそれでできる人だったらいいんだけど、もっと早く達成したいと思ったら直接相談するとか、そういうのがいいですよね。私も今レッドノートっていう SNS をやってるんだけど、昔だったら私これ自分で調べて自分で発信してみてと思ってたけど、今は自分でやっていく時間もないし、結果出してる人に教わろうと思ってコンサルをお願いして、お金を出して、でやっぱりまだ1ヶ月だから著しくすごい結果は出てないんだけど、でも自分一人でやってたら絶対ここまでいかなかったなっていうぐらい投稿もできたし、フォロワーさんも増えたし、 DM もいただいたり問い合わせいただいたりとかしてるから、やっぱりいい自己投資課金だったなとは思います。11月はね、結構ゆるく働いてしまって、10月もね、実はそうだったって多分11月頭に振り返ってたと思うんだけど、10月は半分海外に行って、海外で仕事はしてたんだけど、ちょっと仕事は抑えてて、11月は日本にいて頑張ろうと思ってたんだけど、ちょっといろいろクライアントさんの状況とかがね、変化があったりして、ゆるく働かせてもらった。もちろんね、その分フリーランスなのでお給料は落ちます。それでもその分こうやってポッドキャストをたくさん更新できたし、あと YouTube もたくさんアップできたかな、思ったよりアップできたかなと思います。もっともっとアップロードしたいけど、今月中に100本は上げられるんじゃないかなっていう状況ですね。でも今週末か、JLPT が終わったら一旦 JLPT のコンテンツは1ヶ月ぐらいお休みをしようかなと思ってて、で撮りたいことが溜まってるんだけど、もうポッドキャストの方のチャンネルでやっちゃおうかなとも思って、そこはね迷ってるんですが、やっぱり自分の発信したいことを発信するっていうのは大事にしてて、続けていく上で大事だから。やっぱね、私ね、絵を描きたいんですよね。いきなりなんだけど。私絵を描いてたっていうのを知ってる人いるかな？絵を描くのがすごく好きで、正直得意ではないんですけど、下手くそなんだけど、でもずっと絵を描いてたんですね。アナログでも描いてたし、デジタルでも描いてたし。で、ちょっと本当久しぶりかな、数年ぶりに私の好みの絵の漫画を読んでて、私もこういう女の子描きたいと思って絵を描きたい。そして私は情報発信者なので、絵を描くんであればその状態を見せたいと思っちゃう。もう何でも見せたくなっちゃう。もうすべてコンテンツですからね。でも本当は誰にも見せず一人黙々と好きなことをやるっていうのもいいと思う。でも私はこれは承認欲求と言ったらそうかもしれないんだけど、誰かに見てほしい。多くなくていいんだけど。だから多分ね、じっくり私が本気で描きたい絵を描くってなると1時間ぐらいかかると思うんだけど、ノーカットで描きたいなと思って、こういう感じで喋りながらね、配信しながら絵を描くっていうのはしたことがないからうまくできるかわかんないんだけど、やってみたいなとは思います。でも配信ってリアルタイム配信じゃなくて、普通に撮影しながら iPad を映しながら絵を描こうかなと思って、JLPT 終わったらかな、やろうと思うんだけど、
12月は、11月緩かった分、12月がすっごく忙しくなる予定なので、本当に忙しくなると思います。クライアントワークの方ね。じゃないと、このペースで続けていったら、私の方が収入が少なすぎてちょっと困っちゃうんで、頑張ろうかなと思います。でも私は自分一人じゃできないから、いろんな人に頼って、いろんな人と一緒にお仕事しながら進めていきたいなと思ってます。ぼちぼち今月もレッスンも入り始めてるので、そこもやりつつ、なんか JLPT 私受けないけど、やっぱり年に2回の JLPT が終わると、ふーってなりますね。頑張ったーって。一番頑張ったのは試験を受ける人たちなんだけど、私も頑張ったーっていう気持ちになるので、この感覚はすごい好きね。頑張った人が味わえるこの感覚はいいなと思います。本当一人でも多くの人がね、合格してほしいし、めちゃくちゃ最近コメントをくれるからさ、みんな合格してほしいんだけど、もうそこはもう皆さん次第なので、頑張れっていう気持ちで、毎回ね、JLPT 終わって試験結果が出ると報告してくださる方がいて、すごく嬉しいですよね。私のおかげじゃないんだけどね、みんながそれぞれ頑張ったからではあるんだけど。はい。だから私が発信したい内容を発信しつつ、もちろん私が届けたい人に届いて参考になってくれるようなものをこれからもぶらさずに発信していきたいなと思います。もうほんとインスタとかもやっぱね、過去たまにやっちゃうんですよね。この投稿伸びてるんだみたいな。じゃあ私もやってみようって言って、パクるんですよ。丸パクリというか、私の要素もちょっと入れるんだけど、伸びないんですよね、正直それ。私がやっても、なぜなら私のターゲットは上級者向けであって、で、初心者向けのコンテンツ伸びるんですよ。多くの人が見てるから。たまに私それやっちゃうんですよね。これやったら、上級者向けではないけど、新しいユーザーに届くというメリットみたいな感じで、自分で頭の中で考えながらやるんだけど、でも、私が、これみんなに届けたいと思ったものをパーって作って、もう適当に作って投稿するとめちゃくちゃ伸びるんですよね。もうね、そんなもんなんですよね、SNS って。はい。じゃあ、今月も、この後も頑張っていきたいと思います。最後まで聞いてくれてありがとうございました。バイバーイ。